ここは話好きなおかみが経営するバー水の江。悩みを抱えた人たちが酒を求め、答えを求め集まってきます。さて、今日はどんなお客様が来るんでしょうか。小杉ちゃんもママに、そうなんだよね。お互いにね、ちょっと、娘を持つママとしても、なんかもう、ママ同士の再会みたいな、それもちょっとまたいいですよね。結婚してね、出産されたのも知ってたんだけれども、なかなかそのママトークも本当ツイッターでね、そうもうちょっと絡む、全世界に向けて私たちの会話が愚痴が進んでいくのか。そうママになって、なんかこう、あ、自分の時、自分の子供時代ってどうだったかってちょっと聞いてもらっていいですか。いや、なんか私はすっごい変わった子で、もう本当幼稚園とか小さい時からもう人と同じことはもう何もできなかったんだよね。お遊戯とか、みんなで一緒にお歌歌うとかも全く参加できず、そうなんかね、先生がピアノを弾いてる横の椅子に一日中座らせてもらうとか、ちょっとなんか機嫌をそこ寝ちゃった日は一日中テーブルの下にいるとか、そういうタイプだったんだ。ちょっとね、そういうのが許されてた時代なのか、いろんな子がいて、まあなんかいいかなみたいな雰囲気だったから、でもとにかくね、その本を読むとか絵を描くとか、なんかもう空想の中で遊ぶのが大好きで、小さい頃からそうだったの。そうだから意外とね、お友達と遊ぶとかよりも一人遊びが大好きだった子供時代を、じゃあこう自分の中のビジョンの中で遊んでる。そうなんですよ。でなんかね、そのちょっとずつなんかその小学生になったりする中で、なんかお友達とか協調性が大事って言われる方が圧を感じたというか、なんかそんな感じよりはなんか割とそこはまあ先生からも親からも伸び伸びと好きなことをさせてもらう。今とは違う。ああ、そうかもしれない。すごく今はなんかコミュ力がものすごくてっていうイメージ。多分ね、後付けだから本当は内向的な感じ。全く見えないです。いや、なんかね、結構人嫌いなので、それを隠すための社会性、社会性を身につけてね。そう、なんか人嫌いとして生きていくのって大変だから。そうですよね。そう、なんか愛情よく振る舞ってれば好きなように生きられる感じが。そうなんだ。今だからなんか、まあ私が子供の時はなんか、割と好きなことを好きなようにさせてもらってもいいというか、みんなが足並み揃えなくてもいいような気がしていたからこそ作家になれたのかなとか。まあ、すごいやっぱね、作文とか絵日記とかすっごく褒められるタイプで、小さい時からやっぱりそういう文才があったんだ。なんかね、その本当運動も勉強もできないし、何にもできないんだけど、僕の勝手なイメージ、足が速い。そう、素晴らしい。めっちゃ遅いですよ、ビリ。何年ビリで、めちゃくちゃ鈍い。意外な、全く勉強もできず、そう。でも意外とそこは引き伸ばしてもらったのか何なのか、そう、好きなことを好きなように。それはもう、家庭であったり、ご両親であったりとか。そうかもしれないですね。やっぱ私、父親がテキスタイルデザイナーで、デザイナーなんか布とかね、作ってるデザイナーで、でも美大を出て、変わり者で、そのまあなんか優秀な家族の中で一人生まれた変わり者の父で、でも好きなように伸び伸びさせてもらって子供時代に、で高校生ぐらいの時に、あの父が週末飲み屋に、吉祥寺の伊勢屋とかに昼間から酒飲みに行くのに、付き合わされる娘、それもひどいんだよね。そんな父で、私がその時たまたま、あの定期テストが終わったところで、で実は数学が50点だったんだよね、先生に怒られちゃったみたいな愚痴を、父親に伝えたら、父親がその50点を80点にするための努力はしなくていいって言われて、
で数学なんて苦手だし嫌いなんだから、うん、50点取れれば十分でよく頑張ったって言ってくれて、うんうん、でその50点から80点にするための努力を、うん、小瀬ちゃんが好きな本を読んだり、うん、文章を書いたり、うん、映画を見たり、うん、演劇を見たりする時間に使いなさいって言ってくれたの。素晴らしい。普通できないよね。言えない、そんなこと。そのために時間と労力を使った方がいい。50点取れて立派だよって。あとは好きなことに時間使いなって。いいお父さん。イスリアで焼酎飲みながらさ、そうそうそう言ってくれて、でもそれはねすっごい、もう父亡くなってるんだけど、もうすごい心に残ってて、でだからまあね、その後の進路も自分が好きなことを選んだっていうのもあったり、まあ母親もそのまあちょっと変わってるというか、あの服飾専門学校出身の、まあ、なんか編み物をして縫い物をする親だし、もう2人とも、そうそうそうなんですね。なんか結構ね、こう日本のお母さんにありがちな、人前で家族をこき下ろすみたいなことはしなくて、ああいうなんかうちの子はブスとかでみたいなあるじゃないですか。あ、ひげする感じね。そうそうそう、それもせず、私の娘こんなに美人なの可愛いでしょって、才能もあるのよって言う、人前でもすごい言うタイプだから、だからね、私ポンコツなんだけど、うん、できないことの方が圧倒的に人より多くて、うんうん、ゲームとかのステータスだったら文章を書くだけに全振りなんだよね。あの五角形が、はいはい、もうそれ以外何もできないんだけど、でもそれでもなんか自己肯定感は強いタイプというか、うん、そうなんか、まあ、それに関しては、まあ、両親があの調子、そう絶対それはねその影響で自信が、うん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 、あったんだ。それはね、おかげさまでのびのびと。大事だね。なかなかでもできない。そうね、はい、そう本当に。じゃあ今もこうやって子育てで、まあ、お子さん今まだ幼稚園生だよね。そうそうそう。そういうのをこう実践したりとか、うん、影響はあった。そう、最初はね、子供を産むときはなんかいろんななんか子育て論みたいのを、読んだり、読みますね。そう、大体読むね。人からも言われることが、そうそうそう、マニュアルが、うん、そう、なんかもう叱らないで、うん、一人の人間として接しなさいとか、うん、言われた言われた。ゼロ歳を一人の人間として接することができるわけないじゃないかとか、うん、やっぱ産んでから、うん、なんかそういうなんかいわゆる美しい子育て論に対するモヤモヤがすごい募ってきて、うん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 、なんか母が感情的になってはいけませんとか、うん、なんか一旦話をちゃんと聞きましょう、うん、子供でも目を見てゆっくり話せば分かってくれるはずですよとかを、うん、この通りに育てようと思ってたけど、うん、なんか結局あれってなんか悩める母親を追い詰めてるだけなんじゃないか、うん、そうそう、なんか感情的に怒ってしまった自分を責めたり、そう、私ダメな母親だみたいなね、うんうん、そんな気になってしまって、うん、まあ、その結果、うん、まあ、今子供に対して、はい、うん、まあ、だからもう手を挙げない、暴力を振るわない、うん、まあ、罵倒しない、うん、言葉で責めない、うん、とあと命を守る、うん、健康を守るだけができてれば、うん、あとはもう楽しい範囲でやれば、うん、本当。ただね、私楽しい範囲がすっごい幅広くて、結構楽しいんだ。結構楽しいから、そう、苦痛がない範囲が広くて、うんうん、こう学生時代にさまざま演劇を学んだ時に、うん、はい、そうそうそう、そう演劇学部出身なんだけど、うんうん、その時に私あの平田織田先生のゼミにいて、うん、その有名な劇作家の先生なんだけど、人の命を守るのは、うん、想像力を深めることしかないって言われて、例えばね、その今日本で交通事故とかすごい減りまくってて、はい、昔に比べて、うん、交通事故で命を落とす人って少ないんだけど、うん、それも道路がちゃんと整備したからだよね、うん、で病気で命を落とす人が少なくなったのは健康保険がちゃんとするから、うん、でも日本で自殺する人は減らないでしょ、うん、それは日本がその芸術をちゃんと教育することに重きを置いてないからっていう、それ言えるのって深いですよね。そうで、どうすれば自殺とか心の病を防げるかっていうと、うん、もう想像力を養うことしかない、うん、想像力を養うためには
たくさん本を読むこと、うん、映画を見ること演劇を見ることしかないんだよね、うんうん、でも日本は、うん、その芸術に対する予算は少ない、うんうん、あんなにね健康保険とか、うん、交通整備はすごいちゃんとして、うん、みんなの命が守られてるのに、うん、っていう話をね折田先生からされて、うん、あなるほどと思って、うん、やっぱりこの先、まあ、娘が、うんまあ、勉強とか就職とか人間関係で悩んだ時にどうやって自分の力で這い上がるんだろうってやっぱり想像力しかないと思って人に優しくするのもそうだしだからそれはなんか意識していてなんか教育って勉強を教えるっていうよりなんかたくさんの芸術作品に触れさせる世界にはこんな人たちがたくさんいるっていうことをなんかたくさん知ってもらいたいなと思ってもうだから映画とかミュージカルだったり、はい、そのまあ旅行に連れてくとか、うん、いろんな国の人に会うとか、うん、LGBT のお友達の結婚式に出るとか、うん、なんかそういう多様性と芸術にたくさん触れるのがいいかなと思って今実践しているすごい素敵な方法難しいことなんですけど、うんうんうん、そうしたいとは思いながらも、うん、でもそれってすごく、うんうんま、ご本人が楽しんで一緒にやってらっしゃるからできると思うんですけど、うんうん、ね親も一緒にやっぱ楽しまないと、うん、そうなんですね、うん、そうそう、うん、そうだからね本当はねその、まあ、まあ読み書きを教えるとか、うん、計算を教えるとかも大事なんですけど、うん、私が楽しくないからやってられないところも、うん、ちょっとあってそうね楽しめるものなんですよね、うんまあ、でもそれはね絶対いずれできるので、うん、なんかそう思うとなんかたくさんの文化に触れるとかは今ちょっと親主導じゃないと難しいかなっていうのとあと、まあ、娘今ミュージカルとか今習って、ね、やられてるんだよねそうそうやっぱなんか欧米とかだとそのもう教育過程に演劇っていうのがあって、組み込まれてる。そう。で、それはなんかやっぱ自分の気持ちをこうやって表現するっていう、うん、なんか社会で生きる上の 大事なレッスンって言われているんですけど、うんはいはい、自分がこう言ったら相手がどう反応するとか、うん、悲しいとか怒りをこうやって出さなきゃいけないとか、うん、っていうのができるようになるべきだなと思って、うん、でも本人はね歌ったり踊ったり楽しいからやってるだけなんですけど、うん、でも本当今そういう、うんなんだろう僕らの子供の頃って学校終わったら友達と学校行って遊ぶ、うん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 、もう学校行っても休み時間は遊ぶっていう必ずなんかそういうのがあって、うん、今の子供たちのそういう時間帯の過ごし方って分からないんですけど例えば言葉のやり取りが全部 LINE でやったりすると、うん、その感情がまず起こってくるのかな、そうね、やれなくなってきてるよねっていうのはもう僕らがやってても思うんで、うん、多分そういう教育ってすごく必要なんだろうな。すごい大事かも、うんうんうん、そうなんかね結構だからそういう本当コンテンツが、うん、演劇とかね、うん、映画とかたくさんいいのが今配信でも、うんうん、見れますからね、うん、し食い込んだ話をすると、うん、女の子のやってなんかちゃんと性教育をしないといけないっていうの今結構社会今すごく歌われてるんで、うん、そのタレントさんたちもそれをあそうなんですそうなんです出していくっていうそうなんですよね、うん、そうやっぱね自分の体を守るためとかも含めてなんですけど、うん、男性もそれを壊さないそうなんですするためにはどうするのかとか、うんうんうん、なんかそういうのもその話しづらいみたいな感じになったら進まないなと思ってそうなんかちゃんとなんかザックバランに、うんお母さんと娘でちゃんとなんかその自分の体の話とかできるような環境作りが大事だなそうですと思って本当にそうそう本当にあるべき、うん、あったらいいなという思いますよね、うんうんうん、僕らの子供の頃は本当に女性そうなんかタブーみたいなね集められて、うん、そう何してんだろうありました、ね、変にさあのタブーみたいになるじゃないですか、うん、隠すと、うんはい、タブーなく話せるようにするために何をしようと思ったかっていうと、うん、めっちゃ洋画見てるの2人で絶対ラブシーンあるじゃんありますねそうそう、そうそうそれでなんかそこそこの年頃になるとラブシーン恥ずかしいでしょ、うん、家族で見るの、うん、変な空気になるってますねなってました、うん、そうでこれ別にラブシーンってさいけないことを知るわけじゃないでしょ、うん、愛し合う人たちがね、うん、キスをしてとかだから、うん、なんかこれを
まずこの年頃の子に恥ずかしいことだって思わせちゃダメだと思って、うん、初めからね、うん、そうそうそう、うん、じゃあその時って、うん、小手さん堂々と見てるんですか？堂々と見てる。子供がまだ何も恥ずかしいって感覚ないからね、はいはいはい、そのラブシーン見ても、うん、そうそう、何やってるのみたいな、うん、チューしてるみたいな、仲良しだねみたいな感じの感にしてるんだよね、うん、今、はいはい、で今だったらまだね全く恥ずかしいもないし、うんうん、そういう感じもないですもんね。そうね、とっても仲良しだねみたいな、うん、チューしてるねみたいな、一緒に寝てるねとかを今ねちょうどやってて、映画とか一本見れるお年頃になってきたので、そういうところから今すごいイメージにそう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 、お父様とかね、うん、お母様がそうやって育ててくれた流れが今ここにあるつな、うんうん、がってるんだと思います。そうそうなんですよ、そんなことをじわじわ実践して、これからそういう風にやっていかなきゃいけない時代かもしれない。そうですね、そうかもしれないですね、うん、変えていかないと、うんね、うん、こつりちゃん今なんか執筆中とかの作品はあったりする？ね、今漫画原作とかをやってる中で、うん、こうなんか縦読みスクロール漫画今あるかな、ね、私見たことないんだけど、あるの、オスライド式かわからない、横スライド式かしか知らないですけど、多分、ね、こういうのがあるの。そう、横スクロールは、うん、普通の漫画、あの紙で出てる漫画を、うんうん、ね、あのスマホ版にしてるのを読むんだと思うんですけど、縦読みスクロール漫画って、うん、スマホで読む用の絵コンテが流れてくるみたいな感じ、ね、はい、の漫画が、うん、今、まあ、世界で、うんうん、まあ、特に韓国とか中心にすごい流行っていて、その原作を書いてるのが、はい、そろそろリリースされるかなっていう。やっぱり読みやすいんですか？読みやすい、ぶっちゃけ、もう流れてく、頭使わないよね、流れてく、もうここじゃないですよ、横じゃないですね。そうなので、やっぱね、紙の漫画とかこうやって、うん、あのね、コマを目で追って、うん、そうですよね、順番に、ね、今ね意外と難しいんだって。あ、じゃあもうこれに慣れてる人はこれができなくなってくるよね。そう、 そう、うん、なんかね、昔の細かく割れてる、なんかちょっと読み方が分かりませんみたいな感じになってて、そんな感じなんだ。そうなの、そうなの。それで今こういう縦スクロール漫画の方が、まあ、気楽にね、読めカラーだしね、読めるから流行って、うん、まあ、そこで原作を書いたりしてるんだけど、うんうんうん、一回ね、そのやっぱね、韓国で作るっていうのがメインだから、うん、はい、もう一回翻訳が入ったり、うん、なかなかその文化のすり合わせもあるし、大変ですよね、そこね、うん、そうなんです、そうなんですよ、こっちではこう言わない、こっちではこういう、そういうのか、ね、でもこう言わないと流れがおかしくなるとか、うん、そういうのを今やったりしてるかな。マルチにいろんな幅広く、ね、そう、何でもできないとね。素晴らしい。普通何でもできないと思います。そう、そうだと思います。そんな器用にね、いろんなことが、そうなのかな、うん、でまたなんか全然やっぱり求められてるものが違うから、それぞれでなんか紙の漫画の原作だと、うん、なんかすごい細かく伏線を張った話が求められていたりするし、うん、はい、縦読みだと話があまり複雑にならない方がいいって言われる時もあるし、それは伏線を細かく張るからこう最後に行きたくなる、面白い、そう、面白いのに、そうなんですけどね、なかなかね、面白い、さーっと流れてっちゃうので、縦読みだとやっぱね、書けるエピソードもやっぱね、コマをよりは少ないから、なかなかそれをそれで、やっぱあのコマがこうあって大事なとこがドーンと来てとかあるじゃないですか、漫画があって、それがないから伏線張ってっても残っていかないから、そうかもしれない、さーっといっちゃうってことなんですよね。じゃあ作り込むにはちょっと向いてないのか、このスクロール。ただね、その漫画が読めなくなったら悲しいでしょ、うん、だからなんか私たちが子供の時は漫画ばっか読んでないで小説読みなさいって言われてて、めちゃめちゃ言われてました。それがもう今違ってきていて、なんかスマホばっか見てないで漫画読みなさいって言わないと漫画を読むこともできない、頭も使わなくなるんだ。そうそう、そうなんだよねっていう、それがね、今そう自分の娘とか見ててもスマホのコンテンツが多すぎて、なんか
なんかドラえもんとかアサリちゃんとか買って読むのかな、うん、この子みたいな感じはするから、ちょっとあれはあれでちゃんと漫画を読ませる訓練をしなきゃいけないんだっていうのが、自然と僕らは、ね、できてた気がするけどね。どう教わったわけじゃないのにコマをどう読んでるとか、そうそうそう、パッと見てこう整理するじゃん、そう周りがこう激しいと、そういうのも見て覚えていくというか、確かにそうなんです。そっか、練習しないといけないので、まずそこから入ってってか、ね、入り口はちゃんと漫画から入った方が子供はいいのかもしれないね。そうですね、しかも、うん、最終的な目標は小説を読んでほしいってなると、はい、なかなか、なんか、まあ、さっきお話しした、想像力を養うっていう話って、やっぱり小説が一番、そうですね。だから、ね、なんか、まっさらなところから想像しますもんね。そう、今はね、小説まで、しないよね、コンテンツが多すぎて、なので、そこはちょっと、なんか、子育てって、別に何もしなくても子供は勝手にできるようになるし、育つしがほとんどなんですけど、結構ちゃんと言わないとできないこともあるな、もう、なんか同じく実感する気がして、ほんとスマホ取り上げてでも小説を読みましょうとかもなんかしないと、なんかね、その本当の想像力を養うとかは難しいのかなとかも。小さい頃は絵本であったりとか、でちょっと小学生ぐらいとかになると漫画に手出したりとか、で漫画もあの好き不好きの絵が当然あるんですけど、やっぱそれが全部嫌いな絵ばっかじゃないし、で読んでるとあこういうことを言いたいんだとか、で僕ちょっとこの年57歳なんですけどなって、娘が鬼滅の刃を見てる、ちょっと何それ、全然最初興味なかったんですけど、見始めたら面白くて、ね、その中にある何が言いたいかとか、成長だとか仲間との大切さだとか、いろんなことがあって、自己犠牲の話があったとか、あこれは面白い、未だにやっぱこう漫画って面白い、まあ想像力はその絵になっちゃってるんで、それほど書き立てられるものではないんですけど、ね、でもあれを読むことで頭がこう頭脳というか、ね、頭の回路が入ってくるんで、小説へ行った時も逆に今度面白くなるとか、こう文字をバーッと打ってて、でもここに頭の中にものすごい絵が浮かぶじゃないですか、小説って。そういう風になっててほしいですよ。そうなんですよ、確かにこういう文化もあるんだと。そうなんです、あるし、これからどんどん入ってくるんでしょうけど、そこもそうだけど、そういうこともやっててほしいですよね。やっぱね、入り口としてはね、スマホとかはね、気軽に今の子たちはもう特に、そういけるんですけど、なんかやっぱり深みがある人生みたいな言い方すると大げさですけど、なんか絵画を見て感動できる感性って身につけたいじゃないですか、それってなんか勝手には養えないかもしれないなっていうのが、本当話戻るんですけど、その平田織田先生の話で、なんかもう死なないためには絵を見ろレベルなんですよね、もう想像力、もうそれしかないんだっていう、なんか自分の命を奪わないためにはもう良い絵画に触れるとか、なんかそれぐらいのことなのかなって思う。特に今バンクシーがすごく騒がれてるじゃん、だから例えば子供を連れてく上では、まあ、バンクシーじゃないけどもああいうのもあるよっつって見に行ってもらうっていうのもありだし、あそうですね、でうちの子もこの間ふと、パパ美術館行きたいんだけどって言われて、めちゃめちゃいいじゃないですか、そうすごいいいと思って、そんなあのまあアイドルがね現実にいて好きだったりするんですけど、そういうのも触れたくなってるっていう、そうですね、心の動きがすごく嬉しくて、そういう風になっててほしいですね。そうですね、そうですね、そこからこう豊かになって、心が豊かになっていくというか、そうなんですよね、平田織田先生の話は深い。そうなんです。あの演劇も習ってたんですか？演劇も習ってました。やっぱあの大学の演劇学科だったので、なんか総合的に全部じゃあもうそのやるんですよね。戯曲の書き方とか演出方法だ、演出も演じることであったり、でもね、そもそもね、なんか私が小学生とか中学生ぐらいからなんかクリエイターになりたいと思ってて、何かを作る人に、で、まあ、それが小説なのかデザイナーなのかとかずっと考えていて、
で演劇見るのはすごい好きだったので、はい、うん、で高校時代とかの進路はやっぱ演劇を目指してたんですよね、自分が演じるのも含めて。で、あの外部のオーディションを受けて、なんかプロデューサー公演とかも出たんですよね。出てたんだ。出てたの、うん、高校2年生とか1年生の時にオーディションを受けて出たりしたんだけど、女優さんっていうのは月9とかに出てる、うん、宝塚とかに出てる人だと思っていたんだよね、うん、高校生だから、うん、で初めてその演劇業界っていうのを知って、もう自分の親の年齢の人が掃除のバイトをしてるとかを初めて見て、すっごい衝撃を受けた、はいはい、なるほど、うん、知らない世界ですよね。そう、これがまあ普通のプレーンだと思ってたのが、そうそうなんですよ、掃除やってるんですか。そう、お父さんと同い年ですよね、うん、そういう人たちがアルバイトをしながら演劇をしているっていう世界が結構ショック で、はい、でなんかね、私立のお嬢様学校に行ってたっていうのもあり、みんななんかちゃんとしてる環境の中で育ってる中でちょっとびっくりしたの、ですよね、今思えばたくさんいるよね、40代半ばだからさ、めちゃめちゃいますね、普通にいっぱいいるけど、この子供のだからもう15、6歳の感覚でびっくりしたのと、あとそこで私結構見切りつけるのも早くて、へ、私はが目指してる女優は多分そのもうほんと東方ミュージカルとか月9だけど、多分私そこには絶対に行けないから、表舞台は違うって、そこでもう見切りを、そう、何をしても朝ドラには出れないし大河ドラマも出れないから、私はこのなんか小演劇の世界で女優として頑張っていくことはできないって思って、気づけるし、大手舞台をすごいですよ、気づけるって大手舞台を、だから就活の時もそれこそそうだよね、もう王道からは絶対入れない、もう違うね、そうそうそう、それででもその場は楽しんで、でもちょっともう学んで、であの本当の日芸とか東宝とか目指そうと思ったんだけど、入れないだろうし、入ったところで、ね、そういう、そういうのが月子の主演にはなれないから、もうやめよう、ここは違う、私は創作の方に行こうっていう、素早い判断を16歳ぐらいで、いや早いよね、そこで見切るって、そこから諦めずとかっていうことじゃなくて行っちゃう、いやそう、なんかね、そう、本当諦めるなんか正しいんだけど、人に言うにはでもできないです、いや冷静な判断がそうそうそう、それは、うん、そうなんですよ。この感じだとちょっとお聞きしたその平田織田先生の演出方法とか、うん、はいはいはい、にも元々入ってたんじゃないですか、自分は。あ、そうな、俯瞰で見るってこと、はいはい、あ、そうかもしれないですね、うん、確かに、こうね、ちょっとお聞きしたら俯瞰で自分を見て、うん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 、操り人形のように、例えばその、うんうん、まあ、演劇の方が見たらどう思うかちょっと分からないですけど、動かすことが30日間の公演をきっちりパーフェクトに近い状態で終わらすことができるでしょっていう、その演出論っていうのはすごい、もしかしてしっくりきてたのかも、はい、だからもうその時自分を俯瞰で見て、あ、違う、こっち、確かに、そう、だから多分あの時に、いや月9出れるかもしれないから諦めんなよって言われても響いてない気が、ね、うん、いや普通に無理っていう感じは、まあ、普通皆さんそう言いますよ、諦めんなよ、そうそう、やり続けろよ、諦めたらそこで終わりだよ、そうそうそう、よくわかんない根性論じゃないですけど、だからね、あの演じることすごい楽しかったし、でも大学入って、はい、そのレッスンもすごい楽しかったんだけど、演劇作るのって一年中文化祭やってるみたいな高揚感がある、そんな感覚ありますね、ありますね、だから抜け出せない、いや沼ですよね、いろんな意味で、そうなの、そう、本当にずっとね、文化祭1週間前のテンションが一生続く、ずっと高揚してる感覚ですよね、そうなの、あれは中毒性あるよね、うん、めっちゃあります、でもね、あれから、そう、あれを抜け出せないと高校3年生の3学期がずっと続いていくみたいな、あの感じが、あれが危険なんだよね、なるほどね、 それをただなんか私はやっぱり、その演劇もやったし、まあ、自分で
小説とか作品も書いてる中で、はい、まあ、本当子供時代とかに戻って、うん、やっぱ人と一緒にすることがとても苦手なんだよね、うん、もう小説だったら本当に一人で、うん、もう自分がすべてだから、うん、演劇やってる高揚感は楽しいけどストレスもすごいあって、うん、みんなと一緒にやることは、うん、団体行動じゃない、でも単純に団体行動が苦痛っていうのも根底にあるので、うん、だったらやっぱそういうことで言うとその小説家という道があった、まあ、書くことも好きでライターから入れたっていうのは最高の流れ、うん、あ、そうですね、この中ではねやっぱりねクリエイティブなことをライターとしてできるのはもうすごい良かった、運がマルチなさ、いやそう、素晴らしかったね、素晴らしいよ、貴重な、まあ、ご両親のね、うん、すごい気持ちのいい素敵な子育て論とね、そうだから、うん、なんかみんな、なんか、まあ、そうなんですけど、私結構自分の人生気に入ってるんですよ、 割と気に入っていて、うん、なんか全然物足りないですけど、もっと作家として売れっ子になりたいし、うん、活躍したいんですけど、悪くないな、やりたいこと全部やって、なんかね、やりたいことをちゃんと箇条書きにしてやっているというか、なんかね、作家になるとか、行きたい場所とかも全部しらみつぶしに行くとか、だからなんか今余生じゃないけど、ね、余生なんかね、活躍したいはしたいんですけど、例えばその海外旅行とか行くのも好きで、昔から絶対行ってみたい国がインド、アフリカ、ハワイとかは、ここさえ行けば世界中どこでも行っていいってルールを自分で決めていて、なんか30代の時から海外旅行アルバイトしては行って、でもそのインド、アフリカ、ハワイに行けなかったらずっと行きたいって思い続けるだろうと思って、うんうんうん、先に行こうっていう、ここは制覇しとかなきゃいけないっていうね、こっから先はもう楽しいことをしようとか、だからライターになりたいとか、夢を叶える、子供を産むとかもやりたいことは一回先にやっておこうで、はい、先回りして楽しいことをなるべくしてるので、これからの七井さんの作品も楽しみですよ、はい、でも今度はインドアフリカの珍道中を聞いてください、ぜひ、いやもう本当にぜひ、もう大変だったんだよ、七井さん必ずまた来てください、ぜひぜひ、この方います、はい、あ、いや私はじゃ今度はサプライズ、栃木の彼が楽しみにしてます、頑張ってくださいよ、栃木、いやもういいから、もういいから、大丈夫、もういいんで大丈夫です、七井こずえさんでした、ありがとうございます、ありがとうございます、気をつけてお帰りください、ありがとうございます。